だと。ということで、はい、いやちょっと俺さ、うん、いやもう何から話すかってむずいんだけど。アンペアリーとかいい。あ、サブちゃん。あ、サブちゃん。これ。あ、でも。チェック調子の。アメリーどうも、アメリーでーす。こんにちは。こんばんは。いや、で、これちょっと、まず前提として、うん、今から動物の話するんだけど、動物のさ、うん、いや、その、保護とかさ、うん、まあ、保全とかってさ、うん、答えないわけよ。うん、未来わかんないから、うん。いいと思って今やってる産業とかも、よくよく考えたらマイナスかもしれんし、うん、いや、その未来に行ってみれば、プラスチックのゴミ拾うのって一見いいし、つか絶対いいと思うじゃん、海のゴミのプラスチック拾うの、うん、まあ、今は誰しもいいと思ってるけど、もしかしたら拾わなかったらプラスチックを利用する生物が海の中で生まれる可能性だってあるわけよね、うん、それだから耐性ついでなんか特殊な進化する、それがでもいいのか悪いのかっていうことすらもう本当は分かんないし、うんうん、それって人間のせいで変な進化しちゃっただけでしょみたいな、うん、変異しちゃっただけでしょとかってなるかも分かんないけど、まあ、だから正解ないから、うん、だからまあこれからちょっと例とか出すけど、うん、それがいいとか悪いとかいう話じゃなくて、うんうんうん、いやどうなんだろうねみたいな、うん、俺はこう思うよみたいなスタンスで、うん、この動画撮りたいし、聞いてほしい、うん、ってことで、よろしくよろしく今日はよろしく今日はよろしくいや、俺だから、うん、いや、俺動物好きじゃん、めっちゃ、うん、なんだけど、ちーくんもだから思った通りに言っていいから。ああ、もちろんやる、そう、うん、だからし外れがないからさ、うん、いいも悪いも、いやで、俺がさいやまずこの本をさ、気に沿ってみよういやこの本を買ったわけよ。買ったっつうか、正直このタイトル読んでレビュー読んだのよ、うん、レビューにもう大体結構まとめみたいになってて、うん大丈夫、マスクでもこれ出す息はさ防げねえでいやで、いや絶滅できない動物たちってさ、めちゃめちゃ俺響いてさ、うん、いやこれでもハッとするタイトル、怖えよな、うん、おい最低だなあ、そうやいやでさ、いや俺ちょっとずっと葛藤みたいなってさ、レッパーみたいだったいやごめんね、いやで、いや俺学生時代にさ、うん、あのそういう学校行ってたから、うんうん、あの流域の保全とかさ、うん、結構行ってたのよ、うん、そういうイベントがあって、で行って雑草買って、うん、でそういう時なんかこの生き物を取り戻すためにとかさ、うん、このまあオオムラサキって蝶々、日本の国蝶っつってさ、うん、国の蝶々なのよ、うん、指定されてる国蝶をオオムラサキを呼ぼうみたいな、うん、でめっちゃこうそれに適した原っぱとかにするためにめっちゃ飼ってたわけなるほどな。で飼ってる途中にさ、うん、めちゃめちゃカマキリってさ、カマキリがさ、うん、逃げ惑うわけよ、うんうん、その時にさ、まあ、バッチもいたんだけど、あの鳥一緒に見に行って、バッチと俺一緒にやってて、うん、ちょっとバッチ見てこれっつって、うん、なんかすげえ人間の英語を感じるよなみたいな、うん、すげえその時葛藤があってさ、うん、俺男の子だからさ、うん、蝶々よりカマキリも好きだからさ、単純にカマキリのその今居場所を奪ってんじゃないのって、うん、単純に思ったわけ。でっけえカマキリがな本当に本当に本当に神だな、うん、神のカマキリがいや本当に思ったのよ、うん、だからそのいや黒鳥のオオムラサキってまあいれば、うん、生き物好きからすればさおおってなるわけ、うん、あの鳥の場合は国鳥生地でさ、うん、お札の一枚札に載ってる鳥の生地なんだけど、うんうん、まあ、それぐらいの蝶々なわけよ、うん、なるほど。だからそういう言ってしまえば、あオムラサキだってなるのを取り戻す象徴種ってアイドル種ってさ、保全活動するときに、うん、こいつ取り戻そうって、うん、その活発にさせるための、うん、まあ、人気ある種みたいな感じだけど、うん、なんかそれすごい違和感でさ、うん、俺今やってんのって正しいのみたいな、うん、何の自然を守るのが自然守るなのみたいな
本当だな。いや聞いててもよくあるもんね。あるっしょ。あるある。でそれをでもさ、いや俺二十歳ぐらいでそれやってるからさ、その疑問があったけど、うん、幼稚園とかでやってたら多分疑問もなくさ、うん、いやあーカマキリだとかはやるけどさ、そいつらの居場所を奪ってるって感覚もなくいいことしてるみたいな感じでやってるとかさ、うんうん、えこれってみたいな、まあ、当時もあって、でこのタイトル見た時に、まあ、余計に出たわけよね、うんうん、だからこのいや絶滅危惧種守る活動で、うん、他の生物のがもしかすれば元生息数増やして伸びてくところをとどめてこいつらの居場所守るとかって、うん、それって自然保護なのみたいな。うわむずいな、本当にむずいな。いやむずいのよ。でもさ、ま、声震える。元はといえば人間がさ、まあ、その奪ったりしたわけじゃん、その絶滅しそうな動物の。で、ワイの、これ言っていいやつ、あの、ワイが言ってもいい、めちゃめちゃいいよ。なんか、まあ、これもまた確かなあれじゃないんだけど、自分で散らかしたら自分で片付けるみたいなのあるじゃん、うんうん、自分でやったら自分で処理する、うんうん、っていう観点からいけばさ、人間が減らしちゃったんだから人間でも戻すべきみたいな気持ちはすごい分かんない。そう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 、いや多分みんなそうなのよ、うん、それが正義なんだけど厳密にが分かんないじゃん、うん、どこまで関与して。でいやこれさ極論言う人は結構いるんだけど、うん、人間も自然の一部だからみたいな言葉を言う人が結構いちゃうんだけど、でもある時からもう一線隠してるから、うん、こっちが共存してあげるっていう感覚がないと、もう一発で全殺しできちゃう状態じゃん、うん、全部開発して、いや牛豚どれぐらいクローンでずっとやってれば、うんなんとかな。まあでもなんで自然保護っていうか多様性守るかっていうと、今回コロナウイルスとかあるけど、うん、何がコロナに効くかみたいな、何の植物の何かが効くかもしれないし、うん、何の物質が効くかとか分かんないから、うん、多様性が薄れることって人間にもすげえデメリットが多いのよね、うん、薬とかそういう面で、うん、だから守ろうっていうのもあるのよ。だから、いや、それも思うのよ。だから、ほど結局それも英語なんだよ。そうなんだよな。そうそうそう。いや、でも、そっちもそれは側面でしょ、一つの。そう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 。うん。でも、いや、でも、どうしても感覚としては、今が一番いいよねっていうのが俺が思う感覚。うん。今を守るしかないよね、みたいな。うん。だからどっちかっていうと、昔のこの風景取り戻しましょう、みたいなのがちょっと引っかかるのよ。うん。その人によってそれが違いすぎて。うん。いや、そう。いや、で、昔の、うん。で、一番その、俺がこれやりたかったのが、うん、開業動画の時にも SDGs の話をチラッとだけして、うん、SDGs って17個の大きい目標あって、その中にもめちゃめちゃ細かいプルルっていっぱいそれぞれにあるんだけど、うん、例えば、五感、まあ、何番か、ジェンダーのなんか、うん、女性もあの働きやすいようにするための目標とかさ、そういうのはさすげえいいと思うよ。持続可能な開発目標だから、うん、そのこれからの働き方、うん、なら男も女も関係なくとかさ、そういうのって超人間の話だからさ、うん、一企業でさ対策打って一企業で完結できる問題、うん、まあ社会全体の問題もあるけどさ、だったりするからさ。でも、うん、海の豊かさを守ろうと森のなんか豊かさも守ろうってあるんだ、2つ項目目標が、うん、で海の豊かさを守ろう で広尾の特集で毎週やってるのよ、うんうん、SDGs の特集を、こういう活動この会社はやってます、この活動この団体やってますみたいなのやってて、で海の豊かさを守ろうの時に、うん、大阪湾のトラフグを復活させようみたいなやつがあったわけよ。俺それめちゃめちゃ引っかかってさ、うん、大阪湾のトラフグでもね、うんうんうん、で、うん、昭和30年代まで普通に取れてたんだって、うん、で30年から40年にかけて埋め立てめっちゃ進んだんだって、うんうん、そのせいでまあ来なくなったと、うん、でももうそっから何年経ってんの、もう40年ぐらい経ってんのかな、うん、来なくなって40、50年経った今復活させようって、まあ、放流してんだよね、うん、で俺さ、いや
なんか放流って言葉に何の今までもあんま感じてなくてさ、うん、いや結構放流ってしてるし、だからそれ多分食ってるし俺も、うん、だそれに関して全然強い否定とかもできないし、まあ、する気もないんだけど、その大阪湾の、うん、そこを取り戻すって、いやそれが海の豊かさを守ろうの目標に入ってくるんだみたいなのがちょっと引っかかったんだよな。別にトラフグが絶滅したわけじゃないんだもんね。そう、大阪湾から取れるトラフグ、そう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 、ほとんどいないだからちょっとはいるんだけどね。ちょっと泳いでは来てんのよ。でもそれを利用で漁師さんにはなれないよね。トラフグの漁師さんにはなれない。うん、でもこれ SDGs のまああれで、まあ俺がちょっと勘違いしてたんだけど、うん、自然環境を守りましょうねみたいな SDGs じゃないわけ。そっか。人間の開発を持続的に今後もやっていきましょうねなのよ。なるほどな。だから水産資源守りましょうの一環の一つ。それが豊かさっていう言葉の意味なんか。でも、うん、でほとんどさ、その海の豊かさを守ろうの項目の中で、うん、まあ、こういうことこういうことこういうことってこう何条みたいな感じでバーってあるんだけど、うん、ほとんどその海産資源をあの持続的に確保するとかこう、うん、そういうほとんど海産資源としての見方なんだけど、下の方にちょっとさ、うん、生物多様性ちょろちょろって書いてあるのよ、うん、それ同居できないんじゃねって思ったのよ、うん、多様性守るんだったら一つの魚を放流し続けるのって絶対崩れることだし、うんうん、ライバルになっちゃうじゃんな。そうなのよ、それをずっと思ってて、うん、いや俺もうすぐフグ科の魚調べてマフグとかさ、まあ、他にもハリセンボンとかも近いから食、うん、食べるものが、うん、そういう食べるもの近い生物の居場所 100% 奪うじゃん、ちょっとはね、うん、少なからずは奪うじゃん、うん、で逆にそのあんま肉にならないフグの絶滅危惧になった時にトラフグ放つのをやっぱやめて、そっちの復活させないきゃダメな方増やさなきゃとかってやったら、もうえってなるじゃん、うん、どこが持続可能なのって、うん、いや多分そのやってる最中はさ持続可能ってか、そのやってる作業してる世代たちは、俺らは、うん、だから次の世代は本当にそれトラフグ取れるけど他のフグほとんどいない海になって、それって、うん、みたいな、ね、トラフグ食うの、トラフグを、いやな、トラフグが他のフグ食ったりするの、いや違う違う違う、でも居場所を奪うじゃん、あーその密度的にね、そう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 、確かに食べるものが被ってたりとかさ、まあ、住みかねとかさ、これいやでも結局結果論だから、いや問題ありませんでしたってまあなんないけどね、絶対少なからず干渉し合ってるからさ、うん、絶対海の中では何か変わってんだけど、それがそのせいってはきっと言われなくて、うん、環境変わ、あのまあ気候変わったからとかさ、ちょっとさ海って人間道多いじゃん、うんうん、あの今年気温高かったからとかさ、うん、気づけばいなくなっててもまあみたいな、それが人のせいっていう結論付けまでなかなか多分いけないんだよな、うん、そういうなんか弱さっていうか、なんかずるさというかね、なんか、うん、言ったもん勝ちみたいな感じで、それらしいこと言ってたら、そうそうそう、とりあえずそれがわざわざ特集までされるかっていうのがちょっと嫌だったのよ、うん、どっちかっていうとめちゃ利己的じゃん、人間的じゃん、うん、めちゃめちゃ、うんうん、それがなんか海の豊かさって言葉、ザ自然守るみたいな感じで歌っていいんかなみたいな、うん、いや違和感あるな、あるよな、うん、ただ何も考え、いやこれ言い方悪いけど何にも考えてなくてさ、うん、海に放流してるのそのフグ来てないんだ昔から、いいじゃんってなんかうっすら聞けば多分そう思って終わりだと思うのよ、うんうんうん、今俺がこうすげえちゃんと喋ってさ、いやちょっと違和感あるよねっていうスタンスで喋ってるからそうだけど、普通の人があの広海の間で入るその特集聞いたらさ、うん、いいことしてる感な、いいことしてる感を感じるけどさ、うん、うーんって思う、いや、うん、でもせ、ま、の間違ってるっては言い切れないのよ、うんうんうん、別にただいや例えばね、いや思ったのが、うん、
あの大阪湾で育ったやつがあのや瀬戸内海通って山口県の方と行って成長して帰ってきてたんだって、うん、昔は、うんうんうん、でもその今行ったっきり行ったっきりっていうかその山口県が産地なわけよ、うん、なのよだけど、うん、もし大阪でめっちゃ取りたいってなったら、うん、ある意味奪い合いじゃん、うんうん、そう山口でめっちゃ取るよもっと取ったらさ、うん、帰れるよ単純に減るしさ、うん、大阪でめっちゃ取っちゃったらあっちが減るしみたいなさ、うん、お互いさだから海の豊かさのもう話じゃねえじゃん、うん、めっちゃ、うん、これとか 何言ってんだって単純に思ったのよ、うん、それにもし当てはめるんだとしたら海の豊かさを守ろうの目標に当てはめんだとしたらいやなんかいやだから俺思ったのが、うん、いや俺らもアクアリウムやってっけどさ、うん、海をでっかい生けすの感覚なんだって思ったのよ。ああなるほどね、うんうん、食べ物がいるとこみたいなね。そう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 。いやこれってなんか一周しちゃダメだよなと思って。自然保護と環境保護してる、うん、本当にそれ専門でやってる人たちからすればさ、うん、単純に漁業じゃん。漁業団体の単純に放流じゃん。うん、それを自然保護の目標の一つのあれで。歌われるのは多分環境保護本当にやってる人からすれば、うん、おいおいって多分なると思うのよ。環境保護してる人もすげえ葛藤ある中でやってると思うけど、うんうん、それはおいおいってなると思うのよ、うん、完全にマジで豊かさ守るんだったらもうこれ以上取らないとか、うん、そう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 魚を取らないとか、そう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 、どっちかというとそうよな、うん、漁業やってるからね。でもに何イクラっぽいイクラみたいなのあるじゃん。わかる？ある。偽イクラ、うん。ある意味そっちの研究しますだったらめっちゃそうだと思う。海の豊かさを守ろう。めっちゃそうでしょ。うん。いや本当に。偽イクラそうだよな。そう。いや、うん、めっちゃ画期的だし、いや思うのよ。ああもういっぱいやるんだけどさ。うん。見せて。電池なくて音鳴る。なんでそんな電池ない。もうすごい勢い減るんだ。いやそうまあいやそうあと思ったのがいや来る途中めっちゃ風力発電なんだけど、うん、いやエコじゃんめっちゃエコ自然エネルギーじゃん、うん、だ太陽光とかもそうだけど、うん、いやそうなんだけど、うん、結局太陽光作ったら太陽光本当はなるはずだったら原っぱにはならないわけじゃん。なるほどな。そこがまあ森津が使われてないような土地でバーって日当たりいい場所、うん、太陽光バーってやる。でも俺まあそれも若干あるじゃん。若干環境、うんうん、まあ長い目で見ればね。うん、でも 何でペイできたっつうかさ、うんうんうん、それってあれだけどさ、あの風力発電もさ。バードストライクが結構あるんだよね。バッドストライクもあるし、うん、あそのコウモリ。コウモリか。いや、でも、ちょっとの犠牲は仕方ねえみたいな、まあ確かにそれはあるんだけど、うん、いや、だって普通に生きてる上でさ、うん、いや、正直アスファルトの上を運転してる時点でさ、うん、もうそこを昔はとかって言い出したらきりないんだけどさ、うん、いや、どこまでで線引きするかみたいなの。まあ、これは一生多分討論されるんだけどさ、うん、ただ せめてそのいや俺その自然エネルギーは俺全然、うん、肯定するんだけど、うん、ただそのさっきの海を守ろうとかさ、まあ最初言った自然あの流域保護みたいな保全みたいな感じで草でこう刈ってさ、うんうん、あのこういう生き物が住みやすい環境にしましょうねとかってさ、それでもちょっと両方の側面をちゃんと説明した上でやってほしいよね。やってほしいと思う、うん、絶対メリットデメリットがあるんだもんね。そうなるほどな。確かに。いや一見すればその生物だけを見れば、うん、いやその生物来るならいいよねって、うん、なれるけど、反面そのせいで場を追われる生き物が絶対いるからさ、うん、いやだからこの絶滅級のあれもそうなんだけど、本当だよな。
こいつらを守ることで、いや、俺どっちかっていうと絶対守るべき派だったのずっと、うん、まあ、今もどっちかっていうと多分そうなんだけど、考えさせられた。だからこそ、うん、いやだって絶滅はさせちゃいけないっていうのが普通じゃん。なんかあるじゃん概念として、なんとなく、うんうん、あるある。いやパンダとかさ、うん、あいつも絶滅危惧種だけど、なんかまあもうマスコットみたいなあれもあるからさ、それこそアイドルみたいなあれだからさ、うん、みんな躍起となって絶滅を阻止するんだけどさ、うん、そのせいでパンダが住む森での進化は止まるじゃん、うん、パンダがいなくなった環境で次に覇権争いが起きて、うん、まあある意味一回バランスが崩れるだろうけど、また新しいバランスがこう組み立てられて、うん、今後できて上がる対応戦の芽を積んでる状態というか、うんうんうん、新しい進化をと、いや黙っても生まれるし保護してでも進化は続いていくんだけど、でももう人為的なのが入って、もう入ってるよっていう、入ってて、うん、どこまで俺らは手加えていいのみたいな。だって極論で言ったらもう何もしない方がいいんだもんな。そう、たださ、保全もそうなのよ。これ超むずくてさ、うん、いやよく言うのが、日本とかって昔里山ちゃんとあってさ、うん、例えばまあだから町があって田んぼとかがあって、まあだから農家の町があって、うん、集落がで森があったのよ。だから農家の集落でちゃんと、うん、何中間点があったわけよ。今もう都会と森なわけよ、うん、で今だからその中間点に住んでた動物とかさ、まだカエルとかトンボとかさ、うん、ちょっと不利なのよね、うん、でちゃんと里山の時ってあの森とかさ管理してたから、うん、いろんな環境があったわけ。買ってあるところとか、で今もう雑木林バーってあるみたいなのになってたりとかさ、うん、だからあの頃がいいよねが今強いんだって日本は、うん、確かにあの時は多様だったみたいな感じだけど、いやむずいんだよ。だから本当にむずい。だってそれより前もっと多様だったもんな。そうなんだよ。だから縄文時代考えてみたいになったらもう全部遊ばれて剥がした方がいいんじゃねってとかってなるじゃん、うん、いやそんな言い出したらよ本当に、うん、だからどこを基準にするかみたいなのをさ、いやこれ、いやもう決めてほしいと思ったよ逆に、うん、何年頃が豊かでしてこの頃の自然守りましょうみたいな。いやまあ無理なんだけどね、そんなに言っても守れないし、うん、それでも違和感あるもんな。違和感あるじゃない、うん、いやでもこれさ、うん、だからもう考えなくても一緒じゃんじゃなくてさ、うん、一緒考え続けていきたいつか行くべきだと思うのよ、うん、その都度その瞬間でベストな答えをまあやっていくしかないと思ってて、うん、だからまあ更新していかなきゃダメでさ、うん、でそのベストな答えを、だからそういう意味でも、いや思考停止とかやめ、いや何もやなくても一緒じゃんとか考えなくても一緒じゃんはなしでさ、うん、とりあえず今海のゴミプラスチックなくそう運動がめちゃめちゃ世界中で進んでるじゃん。それは やろうと、うんうん、今考えてみればそれは絶対いいことだみたいないやでもプラスチックはなんかあれなの、どう頑張ってもなくしない方がいいなと、そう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 、減った方がいいなと思うよね。人にも蓄積してる、うん、そ、まあそうなのよ。誰にもいいことないもんあれは、うん、とかさ、そういう今のベストをさやるしかないなと、うん、まあそうなのよ、うんうん、だからこそまあの流行りでもいいと思うのよそれは。たださ見極めてねみたいな感じがある。だから SDGs、うん、それって本当にそうなのかなみたいなのとかさ、まあ、SDGs に限らずその運動って本当にあれなのかなみたいな。だからもしプラスチックのやつ今いや僕考えても、いやマイクロプラスチックみたいになって細かくなって貝に入って俺らにも入るってなるのはもう最悪だから、うん、もうやめた方がいいなってなるし、
人間が動く原動力は人間に害あるかないかでしかないから、うん、まあ利益があるかないかみたいな。電気自動車エコです、エコだから乗ってますじゃなくて、じゃあ、うん、電気自動車の方が家計に優しいからですとかさ、うん、うち電力太陽光発電積んでるからですとか。でも俺そっちでいいと思うのよ別に、うんうんうん、結果環境にいいですでいいのよ、うん、ちょっとずつでもいいからそういうスタンスで、うん、いいと思うんだけどね。ただ、うん、思考停止がだけはやめていきたいよね。いや、これを見た時思った。もうだから俺絶滅守るっていうことで思考停止してたのよ、うん、守った方がいいに決まってんだろうみたいなスタンス、うん、むずいな。むずい。このむずいまま終わると思うんだけど、うん、答えがないからね。そう、でもこれちょっと、いやこれ聞いた、もしここまで聞いた、まあ、最初聞いただけでもさ、うん、おやおやってなってると思うんだよ。まあ聞いた人はね、うん、そこで消さなかった人。いやでもこれはでもちょっと言っときたいし、もっと俺らより若い世代とかさ、うん、てかまあどうせ俺ら先に死んでこれからを生きる人たちが、まあもう俺らの上から見れば俺らもそうかもしれんけどさ、うん、どんどんこう更新されていく中でさ、うんうん、まあできればベスト尽くした状態でどんどん渡していきたいじゃん、うん、だから今海のゴミはマジベストだと思うし、でも他にこういう守る守らないもずっと議論してすごい将来にある答えが一個出るかもわかんないしね。うん、新しい技術がなんか生まれてどっちも取れる、そうなんかなんか方法がこれがベストじゃんが出るかもしれんしね、うん、だからそういった意味でもこの動画上げたかったんだよね。いやベストは今のところ思いつくのはマジで縄文時代だなな思っちゃうよな、うん、だから結局、うん、でもさ、だからペット産業とかも結構否定する人多いわけよ、うん、まあ、そのせいで逃げて外来種入りましたみたいな結構あるわけよね、うん、でも考えると縄文時代から犬と結構一緒にいるわけよ。そうだ、うん、すげえ仲いいじゃん。そんな長い歴史あったらあんなに犬種生まれるよねそれはね、うん、いやとか思うとさ、いやどこまで戻すのみたいな、だからやっぱ基準がなさすぎてさ、うん、でもやっぱフォーカスするのは未来なんだよ、うん、だから未来にプラスチックゴミない方がいいよねだったら絶対今へから減らす、うん、だから昔にフォーカスしてそっち目指す原点回帰的思考だとさ、うん、答えがだから分散しすぎてあれ、だから未来だけ考えれば、まあ、ゴミ少ない方がいいよねとか、うん、割と答え出やすい感じはするんだけど、そうなると開発進むっていういろんなじいやまじれんまだよねただのでも、うん、いやこういう議論結構大事だと思うんだよね、うん、見方変わると思うよ、そう、うん、ニュースとかでも本当の考えの端っこみたいなのかな、うん、あれば違うもんね。あと1分半だ、やばい、ちょっと1個だけ言うわ、うん、じゃあ、うんうん、いや俺さ絶滅キングのなんか図鑑みたいなの読んだのよ、うん、昔いたみたいな本、うち、ん、にあんだけどさ、それで旅行バトだけちゃんと名前もシーンも全部覚えてて、うん、アメリカの旅行バトっていう鳩がいて旅行バトが完全に人に殺されて絶滅したわけ。すんげえ量いたのに、うん、うぜえっつって殺されて絶滅したんだけど、絶滅ってすごいな、すごいのよ、一匹残らず殺したわけでしょ。いやまあほんとそうよね、言葉通りどんどん数減って、まあ多分遺伝子的にも弱くなって、うん、近親交配とかまあ多分いろいろあるだろうけど、まあまあってなって、うん、でそれを復活させる話がこれに載ってて、まあまだ触りしか読んでないんだけど、うん、それとかもめちゃめちゃ考えさせられるよね、もうこの帯で考えさせられるもん。こ帯が熱い、いっそ絶滅してしまった方がってえぐいよね。DNA から復活させられる旅行はと。いやでも完全に受動だよね、うん、受けるもんねそれを。いやもう、うん、悩む、うん、だって明らか人って分かってんだもん、うん、だったら良さそうじゃねとかさ、
いやでももう今違う自然なんだからとかさ、うん、まあ今多分河原場というかな、まあ、世界的にいる鳩がもしわしいたらもうそいつの居場所を奪うだけになるしね、うん、横綿復活させたらでそいつらとなんか雑種生まれて遺伝子また弱くなって面白い。いや深すぎてもう眠いもんすごい。いや俺 ずっと今週ずっと考えてた運転中とかずっと考えてた。いやでも答えねえんだなって答えには落ち着くんだけど結局、うん、これ人それぞれ意見違うからまあ面白いし、でも多分、うん、いや何否定すんなよって、いや大阪のトラフグ否定すんなよって、おめえらだっていろいろやってんじゃないか青森県民って言われるかもしれんけどさ、うん、いやで俺その放流とかいいと思うのよ、うん、いやつか いいと思うというかね、いやこれむずいんだけど産業だからね、金稼がなきゃ生きていけない人たち、うん、じゃあ見て俺もねみんな、うん、ペットだろうがなんだろうがさ、いや経済活動しなきゃダメだから。むずいな、トラフグの話でさえむずいもん。いや超むずい。違和感はめっちゃあるんだけど、埋め立てして、そういや埋め立てしてさ減ったのがトラフグだけじゃないじゃん絶対、うん、全部平等にあの頃と同じ数分放流しまくるんだったらさ、わかるよ俺ら埋め立てたとこもう一回埋め立て解除するだったらわかるよユニバーサルスタジオジョバーバーだからかもね。いや本当にもうどっちかっていうとそっちの方がしっくりくるよね、うん、なんかあの頃を取り戻そうだとしたらね、うんうん、過去に戻すのがしっくりくるな。いやまあって感じで、いやまあ俺とちーくんでもまあ考えたら違うとこあるしさ、うん、いや多分見てる人でもいっぱい違うし、いや俺ももしかすれば明日考え変わるかもしれんけどさ、うん、いやこれぐらい、いや結構考えたんだけど全然答え出なくて気持ちいい結論出なかったんだけど、こういうのをまたね、うん、やっていこうっていう、うん、いや多分これ以外の問題でも多分たくさんあると思うんだよそういうのって。まあ今環境だけど、いやそれこそジェンダーとかさ、まあ俺らそんな知らんからそんな話はしないけどさ、うん、まあそういう これ以外の問題とかいろいろあると思うんだけど、いやそういうのも考えていきたいよね、うん、死ぬまで考えたいこれ俺いやただ楽しいもん単純に、うん、これ多分本当に、いやまあ長くなるなアラームの意味ねえもんってことでね、じゃあ、うん、チーク調子いやむずいよかったどうもなってないもんね、うん、いや俺はねあのこの1週間、まあ、10日ぐらいさ、うん、ずっともよもよしてたのを吐き出せてスッキリしたわ、うん、でも SDGs ってなんかすごい良さげな目標だけど、そう意外とな、そういう、まあ、努力目標、各会社団体個人、うん、だとしたら、まあ、各個人ごと団体ごとで、でもいや本当にさ窓なりのところでトラフグ取り戻そうって言ったらさ、うん、すごくない？だからめちゃ奪い合いじゃん。まあ分かりやすいよねそれがね。うん、いや そういう風に なる恐れも SDGs はあんのかなみたいな。うん、いや企業内での努力だったら企業内で完結できるし、うん、でももしかすれば男の権利を叫ぶことをもし言ってる。まあそれは SDGs に当てはまんないかもしれない、例えばだよね、極論だけど、うん、そっちと女性のあれがこうぶつかるかもしれんしさ、うん、努力目標みたいにしてしまったことによってさ、うん、なんかみんなの目標が一個になってないくて、うん、一見環境っていうか持続可能に進んでるようで争ってるだけ、エゴで SDGs やってます、環境あのサスティナビ、あの持続可能な感じでやってますって企業宣伝にしか、まあ俺多分あんま使われないんだと思うんだけど、うん、やってない方が不利みたいな感じになるのよ、うんうんうん、いやなんかそれに俺らなんかやりますって感じの時言ったけど引っかかっいやだからもしさそれで、うん、じゃあどっちかっていうと本当に
他し他に迷惑かけないというか、うん、そういう確固たるあれでちゃんとやっていきたい、うん、だって思った、うん、なんなら無理してそれに乗っからなくてもいいとすら思ったもん。そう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 、うん、俺会社の SDGs 担当しながら、まあ、余計に SDGs をさ、うん、その勉強するきっかけもあったからあれで、うん、あれだったんだけど、会社の SDGs のその目標当てはめんのもめちゃめちゃ俺悩んだもん、うん、全部ある意味当てはめようと思えば当てはめれるけど、いや無理くりだもんな。そうだからある意味さっきみたいに、いや俺みたいなやつがね、うん、突っ込もうと思えば突っ込めたりしちゃう場合があるわけよ。だから、うん、突っ込まれないようにさ、うん、俺はちょっと書き方とか考えたんだけど、うん、何それって思ったそう意味わかんないもんね。その作業何それみたいな、うん、いやまあでももうエゴだもんな。まあもうエゴなんだよな、うんまあ、考えさせられたなと思ったっていう話よね、うん、ということで長くなりましたが、うん、ご視聴ありがとうございました。すみません、ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。これ言った方がなんか伸びてる説を感じてる。嘘、うん、これ言っちゃったから下がるかもしれないありがとうございました。すごっす。